まだこれがある種リハーサルになってきてる。一度も回すね。今日のですね、今回イベントの趣旨をお伝えしますので、白いギターと置き時計っていうイベント名なんですけども、白いギターはこっち、置き時計っていうのはですね、広島に、フォークスペース、置き時計っていうのがありまして、そこのマスターが今日はあそこに来てるわけなんですけども、彼とですね、お互いのお店を、行き来して、歌いに来てもらってっていうのをちょっと、もう今日で6回目なんですけども、やってまして、長い3ヶ月に1遍ぐらいなんで、はい、でフォークソング主体で歌うと、フォークソングじゃないのもちょっとマジかりしますけど、で、それで、今日6回目を迎えまして、基本的には、僕らが、ソロでそれぞれ歌って、その後、白いギターとオキドキ一緒にユニットでやって、白いオキドキ時間が余れば皆さんに歌っていただいてっていうわがままな企画でございます。トラブルも一応はい解決しましたので、次ずっと続けてまたやります。残り2曲ありますからね、自信のないやつが。じゃあ拓郎さんで唇を噛み締めて。